バラありがとうございます。ハートありがとうございます。こんにちは、こんにちは、こんにちは。すごい、なんだろうこれ、栗ありがとうございます。かわいい、ありがとうございます。はじめまして、初見さん、ありがとうございます。ありがとうございます。お、みれちゃんこんにちは。現地特会愛知行きますよ。あ、初見さんありがとうございます。嬉しい、たくさんありがとうございます。ありがとうございます。めっちゃかわいいスター、たくさんありがとうございます。はい、かわいいね、ありがとうございます。今日はレースです。それが、あ、テロップ書かなきゃ。今日のテロップは何にしようかな、何にしようかな、はい、何にしようかな、はい、何にしようかな、何にしようかな。いつも通り、いつも通り、よし、OK、 OK、 はい、フォーティエイトグループ最年少かなだと思います。かな、フォーティエイト、あ、 SKE 最年少って書いてた。あれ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 、ちょっとごめんなさいね、なんか今日、あっちゃー、頭が回ってない、大変大変。こうか、こうか、あ、こうか、こうか、こうだ。アナンちゃんに会いましたが、アナンちゃんに会えてないんですよ全然。そうだから早く会いたい、かわいい、ありがとうございます。はい、ではね、ですね、この前ね、あの、紹介すればよかったなっていう、立てよ、ごめんなさい、忘れてました、あの前の配信で紹介をするの。見てください、すごくないですか。すごいですよね、めっちゃすごい、かわいい、祝、素晴らしい、めっちゃかわいい、本当にめっちゃかわいい、もうなんか素晴らしい、100点。色もここのなんか光るところも綺麗だし、この写真もすごい良きだし、ここに名前もちゃんと書いてくれてるし、すごい可愛いですよね。ケンさんありがとうございます。そう、厚みがあります、本当に厚みがあります、これくらいある、すごくないですか。じゃあすごい、だから立てました、立てを立てよう、さっき誰かがコメント欄で言ってたけど、そう、立てを立てようです。こんにちは、初見さん、ありがとうございます。重いですよ、重いです、重いです、重いです、すっごい重い、でもすっごい綺麗、すごい高価に、足に落としたら痛そう、確かに足に落とすのはね、ちょっと危険だから、危険だからね、足に落とすのって痛いですよね。なんか曲がり角で親指ぶつけるって結構痛くないですか。なんか足をぶつけるのって結構痛いですよね。手をぶつけるよりも足をぶつける方が痛いような気がします。あ、私の偏見なのでこれは。
なんか本当に曲がり角めっちゃ痛いんですよね。一瞬折れたかと思っちゃうんです。そう、一瞬折れたかと思って、あ、小指か、小指ね、そうだ、足の指、そう、足の指やばいですよね。なんかお腹やばいですよね。とにかくもう痛すぎる、衝撃、ほんと衝撃。そう、もう本当にあれは腹が立ちますよね。本当にもうだから裸足で歩きたくない、できれば。でもいつも裸足で歩ほとんど裸足だけど、裸足の時に限ってぶつけるんですよね、ああいうのって。あー、すねね、すねもやばい、わかります。うん、わかる。靴下をちゃんと履きましょうね私も履かないと、ちゃんと。ねえ、痛いですよね。ブーツ履きましょう、ブーツね。ブーツ履かないと本当に大変痛い、大変痛いよ虹色の星ありがとうございます。ありがとうございます。お家でブーツはちょっとダメか。そうだね、お家でブーツはやばいかもしれない。やっぱ靴下ですね。靴下のちょっと分厚い靴下を履くと良きです。そう、良き、それが良き。つくしが出ちゃう、懐かしいこと言いますね。もうすごい懐かしいこと言いますねハートと虹色の星ありがとうございます。皆さんなんか大人っぽく成長してるってたくさん書いてくださってる、嬉しい。あ、言うて私ももう中1なんでね、オーディションの頃の小5よりもちょっとは成長してると思いますよ。まだ赤ちゃんって言われるけど、かのんちゃん一輪車乗ってるの？乗れたんだ。いや、そこをびっくりしてしまった。そっか、いつか一緒にやりたいな。一緒にあのショールームで公園でやって、おりゃーって、どっちが早くこげるか競争。ハートありがとうございます。まあでも私はね、負ける自信はないのでん？勝つ自信がある。そう、勝つ自信しかないので、もう一輪車と言ったらこの私なんでね本当にもう一輪車はもうどんだけ練習したと思っているってくらい、どんだけめっちゃ練習してるんで、昔から。あ、今はあんまやってないけど、そう、ずっと小学校でやってたから本当にすごいんですよ。もう自転車が本当にダメなんです、私。今も乗れるんです、乗れるんですよ。でもなんか不安定なんです。でも一輪車だけはもう本当に上手に漕げます。後ろ向きでも大丈夫です。ああ、もう普通に一輪車の方が早く走れますよ、私は。もう一輪車、だから一人だけさ、そう、一人だけあの MV を一人だけ一輪車ダメかなって思っちゃいました、はい、おかしいが、帰りが一輪車って。そう、一輪車ね、また乗れたらいいなって思います。いつか、いつか披露できる日が来ればいいなって思います。そう、だいぶ話されちゃったけど、盾の紹介でした盾の紹介でしょ。よし、よいしょっと。
そうで、ちょっとあれなんですけど、あのツイッターにね、皆さん見ていただいたかなって思うんですけど、あのショールームのあの告知をしたの皆さん見ましたか見ましたかって、見てくださいましたかね。そう、なんかそのあの後からちょっと体調がちょっと悪くて、私の今もちょっと悪くて、そうだから今日はちょっと本当は結構長く配信しようかなって思ってたんですけど、あの長く配信しようかなって思ってたんですけど、ちょっとできなんかあんまりそうな、そう長くできないかもしれないから、今日はちょっと短めに配信しようと思います。そう、ちょっと体調が悪くなっちゃって、すいません、ありがとうございます皆さん。だから今日はそう、今日はだからちょっとまたお話ししてからちょっとダンスして終わろうかなって、ダンスはちょっと普通にしたいので、そうダンスをして終わろうかなって。だからランキングはちょっと今日ダンスできないかもしれないんですけど、あんまりそのすごい長時間やるのもあれなので、だけどそうダンスはねちょっとやろうかなって思うのでお願いします。え、踊るの？踊ります、踊ります、全然大丈夫ですよ。ダンスはするって決めてたので、しかもツイッターにも今日はあの曲を踊ろうかなみたいなこと書きましたもんね私。だからダンスは踊ります、俺が代わりに踊ります。頼もしいですね、一緒に踊りましょう。一緒に踊りましょう。あ、ちなみに今日皆さん何踊ると思いますか？今日の予想、あの曲です。絵文字で分かったかもしれない、写真でも分かったかもしれない、ちょっと予想予想。あー、なるほどなるほど。タコ踊りって何ですか？やったことないな。あ、なんかやったことあったような気がする、ショールームで。あ、なんか覚えてるような覚えてないような。まあ、お楽しみに。今何時だろう、今何時か分かんないや、あれ今何時ですか皆様。あ、やっぱそうですよね、まあ予想は当たりますよね大体は。あ、ありがとうございます時間、あ、ありがとうございます、分かりました。ふー、今日は何を喋ろうかな。あ、ちなみにさっきも例えば来てたんですけど、コメント欄にあの味覚と嗅覚は治ったので、そこは心配なし、おーし、ご心配なく、はい、後遺症はあの全然もう終わったかなと思うので大丈夫です。 OK、 美味しい、ご飯がとても美味しい、美味しいと思いながら食べてますいつも。やっぱりいいですね、味がするって、もうとても素晴らしいと思いますね。よし、ずぶ濡れ SKE の表紙の裏話ある？うん、あー、ずぶ濡れ、そうですね、あれなんか私濡れながら踊ったんです。そう、濡れながら踊ったんですよ、なんかめっちゃホースみたいなので、あのバーって水がかかりながら踊ってたんです。でもなんと風邪ひかなかったんですけどね。そう、こうやってあの君を踊ってました。考えてみた
けどって、なんかもうめっちゃ本当にもうもうすごいね、そうなんかもう本当に幼稚園児でもしないんじゃないかくらいな水を浴びながら一生懸命踊ってましたね。しけんさんありがとうございます。もう本当にねすごかったですよ。水は何度だったんですか、それは分からないんですけどめっちゃ冷たかったですもん。あ、しけんさんありがとうございます。たくさん今日来てくださる、嬉しいな。結構な量でした。え、あの本当にホース2本あったんですよ。2本大変、信じられない本当に。そう、せめて温水に。そうなんですよね、もう本当にもう髪の毛がなんだろう、もずくみたいになっちゃう。本当それくらい大変でした。写真撮るにも、もう化粧もな結構落ちちゃうし大変大変と思いながら、もう大変、そう本当大変でした。私もずく好きじゃない、あもずくがあんまりなんか得意じゃなくて、そうあのちょっとツルツル系がね、あのそうゼロポジでも言ってたんですけど、ツルツル系がそんなに得意じゃないんですよ。そうだから自分の髪を見てもうちょっとびっくりしましたね。あ、え、僕は4日前誕生日でした。おめでとうございます。そうなんだ、おめでとうございます。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear ほにゃららさん。Happy birthday to you. To おめでとう。最近誕生日の方が多くてめでたいめでたい。私はあと4日後です。ハッピーバースデートゥーユー。ねえ、おいおい、すごいすごい。めでたいですね。めでたいよ。4日後ってことは、今日が18だから、23。おめでとう！ん？ 4 日後？ 23？ ん？ 22？ あれ？あ、22だ。ごめんなさい。22、おめでとう！私は計算ができなかったです。ハッピーバースデー、ね、皆さん報告しちゃってる、やばいやばい。でもすごいすごい、みんなすごい、おめでとう、みんなもおめでとう。おめでとう、おめでとうございます。もう皆さんちょっと5ヶ月後とかまたその時はまたやるから、やるので、そうね、4ヶ月後、そうか、3月誕生日の人、3月9日です。近い、私3月10日です。3月の人、ミネちゃんプラス 4日です。3月14、すごいな。ほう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 、あ、いるね、3月誕生日の方結構いますね。お、いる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 な、すごい。すごいすごい、うん、ちょうど4ヶ月前。お、すごいすごいすごい。1月23日、あ、1月23日、123と数えてください。私のクラスにも1月23日の子がいるんですよ、誕生日が。で、覚えやすいなと思いながら、そう123っていいですよね。なんか羨ましくないですか。羨ましい。
なんか揃うと羨ましいですよね、数字が11月11日とか1月11日とかすごいですよね。ルームフォローしましてよろしくね、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。あ、私は砂糖の日、確かに砂糖の日で覚えれる。なんか待って、今砂糖で思い出したんだけど、思い出したんですけど、なんか私ショールームで言ってたのかな、私なんか砂糖のご飯って言ってませんでした、あれそんな記憶なかったっけな。そう、なんか砂糖のご飯みたいなこと言ってませんでしたっけ、あれそれショールームじゃないか、ちょっと覚えてない方は、あの多分そんなことないですね、そんなことないですね、そんなことないですね。多分家族の前に行ったんだ。なんでもないです、あの CM があったんです、そう、なんかあれショールームでやった記憶があったんですけど、あれ違いましたっけ、え、あれ言ってませんでした、あ、言ってたよな、ちょ曲が怪しいです、玄関開けたらってやつね、玄関開けたらってやつね、玄関開けたらってやつね、なんてあったっけ、え、でもなんかい、あ、はぁー、メールで言ったのか、あれどうしたんだっけ、あれ忘れちゃったな、ふっくらかまだき砂糖のご飯でこと言ってたんだ、でも昔じゃないです、多分中1 多分、あ、待って、いつまで被ってるのすいません、え、私メールで言ったんだっけな、なんかメールで言ったんだっけな、忘れちゃった、あ、やばい、うん、はあ、まあ今のはちょっとなかったことにしておいてください、はあ、ちょっとね、うん、なんかすごい笑ってたけど、なんかすごいちょっと体調が優れないのですみません、はあ、でも私、あ、ヒロアカ始まらない、ヒロアカ見なきゃ、まだ最近全然見てないです、最近はなんか漫画で見ちゃったから、もうなんかいっかみたいになっちゃって、でも見ますけどね、まとめて、ミレイちゃん東漫、あ、見てますよ、東京リベンジャーズ、もう最近 SK ですごい入ってますよ、昨日もあのお仕事で先輩と話してました、東京リベンジャーズについて、推しについて熱く語っておりましたよ、こんにちは、主権さん、ありがとうございます、じゃあ35分になったらダンス始めますね、うん、主題歌いいですよね、主題歌っていうどのアニメも強いですよね、そう、ね、そう、そうそう、
東京リベンジャーズ面白い、すごい面白い、もう好き、もう感動しちゃって、アニメ見たらもう漫画読みたくなっちゃいました。もうすっごい感動するんですよ、本当に。あ、今夜のゼロポジ見るね。あ、そうだそう、ゼロポジも今日なのでね、今夜はい放送なので、今日はね、そうですね、今日の内容は、あ、カルマさんとのラップ、ラップじゃない、ラップじゃない、ラップじゃない、間違えた、なんかラップって言っちゃうんですよね、なんか思う、なんかもうカルマさんといえばなんかラップっていうイメージが、対談でした、ラップではないです、ラップではないです、対談とあとバットかな、80回言ったのね。さてヒット祈願どうなんでしょうか、お楽しみに。ルーさんの愛犬に会ったことある？え、ないんですけど写真はいつも見るんですよ、名前忘れちゃったな、ルルちゃん、それ可愛いんですよね、知ってます、知ってます、はあ、可愛い、ペットが可愛い、ペットが可愛いし、飼い主さんが可愛いとペットも可愛い、へへ、そう、フレンズたちはちょっとでも生きてないんでね、本当に、あれもちょっとは力宿ってるかもしれないですけど、顎食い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 、あ、普通に映ってためっちゃ、顎食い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 、エゴさんの、エゴさんの知ってます、きなちゃんかわいい、よく見ます、かわいいなと思いながら、かわいい、もっとこの子たちももうちょっとかわいくならないかな、顔食い、顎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 食いからの頭ポン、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 ミレちゃんは犬派猫派？犬派か猫派か、難しい選択しますね、絶対決めれないと思います、それもう、あの、一生決めれないな、一生決められないランキング1位だと思います、もう絶対決めれない。あ、クマありがとうございます、もう絶対それだけは決めれないです、もう犬か猫かなんて、もう私には究極の選択なんです、あ、以前犬派と言ってたような、ちょっとね今はもうどっちも好きなんです、もう決めれない、それを決めてしまえばこの世は終わってしまいます、あご食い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 、猫カフェ入りかけた、かけたんですね、かは、あ、入ってないんですね、あそっか、あ、うさぎもいい、うーん、うさぎ、猫か犬かうさぎか鳥か、うわー難しい選択、難しい選択、ちょっと待ってください、うさぎはね、うさぎ反則でもみんな好き、いや無理だ、決めれないです、でもやっぱウサギがね一番好きって動物の中で確かにいつも言ってますよね、私は、でも最近はもう悩み中です、動物、昔覚えてます、なんかハムスターをなんか、あ、言ってないかもまた言ってないこと言おうとしちゃう、やばい、でもハムスターもなんか昔飼いたいなって思ってたんですよ、
うん、そうなんです。はじめまして、初見さん、ありがとうございます。そう、引け。ああ聞いてるか。あ、お母さん説得した。そうそれです、それです。お母さん説得して頑張って買おうみたいな。ハム太郎、そう、かわいい。ハムスターもかわいい。そうって考えるともう選べない、動物かわいすぎて。そう、フクロウか。フクロウはちょっと近くで見たら怖そうですね。でもそんなに言うて大丈夫かもしれない。どうなんだろう。ハム太郎、へけへけへけ。あ、カブトムシはちょっと苦手かもです。カブトムシはちょっと難しいかも。怖い、ちょっと怖いですね。うん、もうすぐ35分ですね。じゃあそろそろね、踊ろうかなって思います。ふう、いや、上がります。イエーイ、よいしょ。お待ちください。音源の準備がね、ちょっと整わないので少々。はいはいはい、今日もお仕事遅い。今日もお仕事遅い。最近なんか動画編集が好きなんですよね。動画を編集して自己満足の自己満ですけど、もっと上手くなりたいです。そうなんですよ。だから今度とどろきくんのお刺繍を動画で作ってニヤニヤしようと思います。次はとどろきくんを作ります。なんていうね、最近のちょっとした趣味もあるんですけど。よいしょ。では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 、早速ダンスしたいと思います。そろそろ準備ができるので、じゃあ皆さん行きますよ。あ、皆さんに見せたいものがちらちら、あ、ちらちらちら、あの頃の君を見つけたのポスターがあります。よし、これくらいかな。なんかダメだ。
ダメだな、もうちょっと上だな。あっちこれがもうちょっと上かな。あ、違うな、じゃあこれをもうちょっとこっちだな、こうだな、よし、OK。 よし、じゃあ今日はね、皆さんがね、予想が当たるかね、ちょっとわからないんですけどね、最初に2曲続けてね踊ろうと思います。ではよし、頑張ろう。ではでは聞いてくださいな。あれ待って、最初、あ、やばい、ちょっとごめんなさい、イヤリング取れたらダメだから、ちょっとイヤリングだけね壊れないように外しますね。よし、はい、では行きます。ポチッとな、
最終ベルを聞いていただきます。マンボス最終ベルが鳴るを聞いていただきました。ありがとうございます。ベルの音の正体はですね、この花束のここにあるベルをチリチリンって鳴らします。はい、ではね、キャッチフレーズをさせていただきます。はい、あなたと私をつなぐ愛のナンバーは301で、ありがとうございます。実機研究生、中学1年生、12歳の林美玲です。ありがとうございます。この花束をファンの方からね、いただいたんですけど、すごいんですよね。今日ぴったりだと思って鳴らしました。はい、でラストに1曲ね、あの今日の君を見つけたをね、これでね、踊ろうとね、思います。ごめんなさい、たくさん踊ることができなくて、はあ、やっぱり激しく動くと頭がギンギンする。でもね、今日はなかなかね、運動ができてなかったので昨日したんですけど、よかったです、踊れてありがとうございましたね、本当に。そう、本当はね、最終ベルが鳴るを全部やりたかったんですけどね、なかなか難しいからごめんね、本当に。またね、体調良くなったらやりますね。よかったよかったよかった。やっぱり頭が痛い時は動くの大事ですよ。動いて体をほぐすんです、私の場合は。今日はね、ずっとね、寝てたので動いて体を動かします。はい、じゃあ最後に行きます。聞いてください。
ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ちょっとね、汗がダクダクで顔がね、ちょっとあれですけど許してください。はいはい、そう、今劇場公演がね中止になってるのでね、本当はミニ公演やろうと思ったんですけど、ごめんなさい。はぁ、やりたかった。ごめんなさい、今日は本当にありがとうございました。最後にランキングでね締めたいと思います。第13位の方、ありがとうございます。12位の方、ありがとうございます。ちょっと口がやばい、口が欲しくなってくる。11位の方、ありがとうございます。10位の方、ありがとうございます。9位の方、ありがとうございます。8位の方、ありがとうございます。7位の方、ありがとうございます。6位の方、ありがとうございます。5位の方、ありがとうございます。4位の方、ありがとうございます。3位の方、ありがとうございます。2位の方、ありがとうございます。そして今日の1位の方、本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、あ、お城が届いてる。ありがとうございます。お城ありがとうございます。タワーありがとう、ありがとうございます。うまく溶かせない。スクショを撮るときは汗がびちょびちょですって書いといてください。皆さんいつも本当にありがたいことにね、いつも書いてくださってるありがとうございます。素晴らしい、100点。体調が良くなかったか、あんまりメイクもうまくできなかった。そう、ごめんなさい、許してね。うん、これが本当にずぶ濡れ。本当だよ、これだよ、ずぶ濡れ。ずぶ濡れ好きにこの写真載っけようかな。ショールームでずぶ濡れになって、ずぶ濡れになった、あぶずぶ濡れになったミレイさん、かっこ12歳。ありがとうございます。今日はおまけで。ありがとうございます。ではね、終わろうかなと。ごめんなさい、今日はすごい短い時間ですしね、なかなかたくさん内容もねしっかりしてなかったんですけど、すごいたくさんの方が見に来てくださってありがとうございます。ごめんなさい、本当にツイッターで宣伝もしたのに、ごめんなさい。3曲しか踊れなかったけど、
7407人の方がたくさん来てくださいました。ありがとうございます。皆さん朗報ですよ、もうすぐ9000人になります。もうすぐであと40フォロワーくらいで、そうかな、確かそれくらいだったんですけど、そう本当にありがとうございます。嬉しい、9000すごいですね。なんか嬉しいな、昔はすごい、もうなんか昔からずっとやってきたけど嬉しいです、すっごい。もう私5000人でも本当に感動しすぎて、もうやばいやばいやばいみたいになってたのに、すっごい嬉しいです。もうありがとうございます、ありがとうございます。じゃあね、今日も本当にありがとうございました。あのもう本当に前髪ありがとうございました。と前髪、前髪のバカ野郎バカ野郎あれ今何時だ、18時、あもう1時間経ってる、あ1時間経ったんだ、あでもよかった1時間できて、よかったよかった。はい、ではね、今日もたくさんの方が来てくださってありがとうございました。イエーイ、あミルフレンズじゃんけんしましょう。私が、フワリン、フワリン、マリリン、パールのどれかを、この3匹のどれかを出します。で、私が出した動物と皆さんが出した答えが同じだったら、今日は明日も絶好調ですでは行きます、せーの、ミルフレンズじゃんけん、じゃんけんぽいふわりんを出しました、イエーイ、ふわふわ、いやふわりんたくさん送りされましたけどね、そう、ちょっと原型が崩れてしまった。ふわりん今日すごいすごい体勢だったんですよ、なんか見えるね、ここちょうどか、こう、あ見えるかな、なんか顔が前になってて、こんな風だったんですよ、顔がなんかこうなってたんですよ、なんかめっちゃあの飼い主にご飯求めてくる犬みたいな、そうだから私はあの気づいた後に逆にしましたあれあれあれかわいい、まあそんなこんなでね、今日もありがとうございました。白丸一匹なんか寂しそうだけど、まあいいか、今日はありがとうございました。また次回ねお会いしましょう。また次回はちゃんと体調万全の時にできるように、体調万全にしておきますね。ありがとうございました、本当にね、たくさんの方が見てくださってありがとうございます。すごい、こんなショールームでもありがとうございました。じゃあまたね、またやりますので遊びに来てください。よろしくお願いします。じゃあ10、9、8、7、6